ワンインチチャンネル、ステップバイステップ、ステップバイステップ入った、はい、お久しぶりでございます。芦田ゆきソロオープニング2回目ですけれども、お願いいたします、はい、ダブルゆきで、はい、今日もお届けしておりますが、はい、今日は、はい、T シャツ、こちらですね、ワンパーセンターといえば、はい、ワンパーセンターなんですけど、はい、今日は何ですか。はい、前回ですね、同じようにあのポスター会議をやったじゃないですか、はいはい、東郷先生のワンパーセンターですね、かっこいいやつ3つあったね、はい、アンケートも応募していただいたみたいで、はいはい、たくさんのなんかこう投票していただいた結果がですね、うん、今日なんと分かると。なるほど、はい、ポスターの決定の発表会と。なるほど、はい、ここはだから佐喜田さんの、デザイナー佐喜田さんの事務所ですね。事務所みたいですね、はい、じゃあここで潜入して、はい、どれが決まったのかっていうのをいち早く皆さんにお届けしようという、お届けしましょう、はい、という感じですね、はい、ちょっとかなり緊迫感のある打ち合わせ中みたいなんで、声漏れてますけどね、多分、はい、いっぱい大人いると思いますけど、緊張しますが、はい、行きましょうか、行きましょうか、じゃあ行きましょう、はい、ロックしてね、失礼します、おはようございます。イメージ出してよ、ええ、いやいや、だからイメージ出てるし、視聴者さんがやってたからズトンと用意しろって、いやいや、おい、でかいよ、でかいよ、もうカメラ入ってきたよ、あ、すいません、あ、どうもね、いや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 、ゆきおさんいたんか、いや、すいません、はい、ゆきおさんいたのになんでそろわしだゆきなんですか、いや、すいません、わけわかんない、横に、いやいや、ちょっとここは、このシリーズはあのダブルゆきにお任せしないとと、ね、まあ、ワンパーセンターものなんでね、はい、私だゆきにちょっと頑張ってもらいましたけど、はいはいはい、茶番にありがとう、茶番にお付き合いいただきました、ありがとう、いや、ね、茶番は終わったんですけれども、はい、今日はね、今日はワンパーセンターの東郷先生バージョンのポスターが決定したと、はい、で、3種類あって、それで応募を皆さんにしていただいて、そうなんです、どれにしてもらおうっていうので、はい、1万人近くの人から応募があって、はい、ポスターをどれにしようっていうのが今日は決定ということなんですけれども、ゆうさん見ました、はい、動画は、動画を見ましたよ、はい、これなかったからね、はい、その時はこれなかったので、はい、で、どれもかっこいいから皆さんは気になってると思うんですけれども、ですね、え、これはもう早速発表しますか、早速発表しますか、まずその前にこの、そうです、佐喜田さん、佐喜田さん、本当に今回もうここの天才ここの天才だって見てこれ、はい、RRR とか名だたる作品、名だたる作品の一番ノリノリに楽しく仕事ができたってそうですね、仕事に、仕事にムラがあるタイプなことない、なことない、まあ、はい、そうなんだ俺皆さん集まる前に来たら俺ぐらいのレベルの芸人キラキラしてたからちょっとやっぱワンインチチャンネルファンというのはい、ありがとうございます、ゆきおレベルで、ゆきおレベルでキラキラしてテンション上がったもん、何だこの人どうですか、作ってみて改めて、ちょっと熱量がちょっと漏れすぎていろんな方からちょっとあれ漏れすぎちゃうんだよコメントでね、コメントでしたもんね、もう一回見せていただきます、はい、どうですか先生、今日発表しますか、しましょう、ね、しましょう、太田さんにじゃあ発表しましょう、そう、太田先生ね、はい、Google フォームでアンケート取っていただいて、はい、ありがとうございました、ありがとうございます、はい、ということで、はい、選ばれたのはですね、はい、こちらでございます、よーやっぱこれなんか強いな、グネパンチ強いな、これはグネパンチがやったな、グネリパンチじゃない、グネリパンチじゃない、失敗しちゃったやつ、保険、保険、はい、ただですね、ダントツにこれっていうわけじゃなく、え、もう一個拮抗してたデザインがございます、はい、はいはい、今回はい一つと言わず、はい、スーパターン、お、マジで、スーパターン、はい、はい、なりました、こちらと、はい、こちらでございます、デンス、ああ、それにしました、それか、なるほど、もうだいぶ拮抗して拮抗してて、はい、スーパターン、スーパーターンですか、こちらスーパーターンって、スカイムチタク超えてないですよ、大丈夫ですか、どういうことなん、確かにコメント欄にも書かれて
はい、この1と3、主役の坂口拓、うん、食っとるやないか。ダメでしょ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 。実際食ってるんですよ。嬉しいですよね。浮き出してるじゃないですか。いやいや、誰よりも本当に嬉しそうじゃないですか。ちょっと実際ね、こうコメントとかね、きっちり読ませていただいてデザインに反映させて、はい、そう、今コメントこれ読めるんですね。一番上の方は何だったんですか。一番上、あれこれなんかでも英語ですよ。英語のコメントもありますね。なんで、あ、ちょっとアンチですね。そうでしょ。なんで、うん、なぜ、なぜ、ゆきよ、書いてますね。ゆきよ、どこにも書いてねえわ。ゆきよは読めるわ、俺は。これはちょっとごめんなさい。僕も大阪育ちなんで読めないんですけども、2番手が、1枚目が特にかっこいいと思いました。市場でやる気出し、うん、プロが生み出すクオリティは最高ですね。斉田さん自分でコメントしちゃいましたね。でもやっぱ1と3っていうのは結構コメント欄にも反映してますよね。そうですよね、はい、みんな真剣に考えてくれますね。いや、めちゃくちゃそう。3枚目と少し迷ったけど、はい、少ない情報でこの人物が何者かを知らせしめるという意味で一番インパクトがあったのがやっぱり1枚目かと思ったと。ここまでコメントいただけることないんで普段。そっか、そっか、確かにそれね。そうですよ、ね、環境が ね、はい、そのまま来るっていうことが ね、うん、ね、映画のポスターとか作ってもそこまでね、そういうのは、ね、こんだけたくさんコメント来るってことはないっていう。そうですよね、はい、ポスターに注目してもらって書いてもらうってあんまないですもんね。映画のストーリーとかならまだしね。そうだよね、これまだ皆さん映画見てないわけですからね。そうなんですよ。実際映画見たらね、その2のデザインも防衛ポイントなんで。確かに、あとかね、太田さんはいまだに2を諦めない。いやいや、そうですね、諦めない。これ3枚出す可能性確かに確かに、はい、いや、どれも本当にいいし、いや、このこれだけじゃなく、うん、DM の方も来てるんですよ、僕の方に。はい、そうなんだ、はい、その DM にもやっぱり1もいい、2もいい、3もいいっていうコメントばっかり、ありがたいコメントいただいてるんですよ、いっぱい。これも先ほど言ったけど T シャツとかでもいいんじゃないかぐらいの。確かに、もう実はそういう DM めちゃくちゃ多かったですね。フォトティーだね、フォトティー、うん、それいいよ、ね、ここに、うん、はい、そこにこちらが一番の。いや、これはかっこいいよ。いや、これはかっこいい。等身大抱き枕で好きすぎるって。好きすぎますね。あ、ここがね、そう、あ、腕がね、腕、ああ、あそこが枕でね。コケン枕、誰が買うのよ。コケン腕枕、コケン腕枕をできるみたいな。あのコケンのところにスマホ持ってもらうこともできる。スマホははめて出せて寝ながら寝ながらっていう。まあ、崎田さんと平さんしか買わないと思います。2人だけやろうね、本当に。ただ、はい、今回ポスターもそうなんですけれども、はい、第2弾っていうことで、はい、ヨビチケ、あら、はい、はいはい、坂口拓バージョンでヨビチケ3パターン、はい、3パターン作りましたよね。作ってみました、はい、でそちらの方も実はもう1万枚くらい売れてるんですよ。すごい、すごい、それすごいじゃないですか。いや、すごいですよ。すごい。ありがとうございます。はい、そして、それで、それで、はい、やっぱりあのお手元にムビチケって残るじゃないですか、そのまま。そうですよね。うん、カードね、戻る、はい、うん、あ、戻ってくる。はい。ということでですよ、石井統合ファン、はい、登場生、そしてワンイチチャンネルのファンの方のために、はい、第2弾のムビチケを。やばっ、この通りに行きました。かっこいい。それぞれが。あら、はい。嬉しい。1と3のムビチケでございます。めっちゃいいじゃないですか。マジっすか。限定で限定販売して、限定販売、この動画の限定販売です。投稿日、はい、つまり今日ですね。今日ですね、今日ですね、うん、概要欄からうん、こうお買い求め買えるんだ。はい、これはね、窓口で渡すわけじゃないですから、そのまま記念の思い出として残るんで、ね、え、何枚ですか。それは言えない。まだ言っていいですか。まあ一応ここ使う使わない別として、1000枚限定で。お、1000枚限定。1000枚、はい、1000枚、すなわち1000枚買い取りでも構いません。なんで俺が買い取るんですか。え、500、500そうです、はい。いや、これは選べるという。足ります足
すごい自信が。いや争奪戦になるのか、うん、信じられないぐらい余るのか。余るのかな。だけど買っちゃってる感じありますよね。もう我々のファンって、うん、1回3回5回じゃないですか。10回20回見に来られる方多いんで。そんなに 見るんですよ皆さんね。いやワンチャンネルがあってみんな斉藤さん自分の回あの時の回の動画何回見ました。あ、もう、あんま数えてないですけど、もう100回、いや、100回じゃあ100枚異常だやばいっすよ今、あの動画10万再生ぐらいしてるけど、ほとんど咲田さんが2万くらいいってるかもしれないそんだけテンション上がっていただいて嬉しい、本当に嬉しいですし、はい、映画もやっぱり5回、10回見たいっていう人のために、はい、あの、すでに坂口作バージョンで3パターン買ってられる方も新たに2パターン、ぜひ最低5回は見ていただきたいなと思っておりますので皆様よろしくお願いいたします。気になる公開日はまあ11月予定ということで、はい、うん、細かい日程はまた末に発表させていただきます。9月の末に末に発表、はい、はい、いよいよですね。劇場も含めてって感じですか。そうです。はい、楽しみです。近づいてまいりました。近づいてまいりました。先生、いや嬉しい。いや嬉しいでこう形になって、うん、しかもこんなね、もう最高のデザインじゃないですか。いやいや、ほんまにかっこいいよ。めちゃめちゃかっこいいよこれは。本当に。本日はその決定したっていう動画。はい。もうあとね、アンケートに協力していただいて。いやもう本当にありがとうございます。たくさんありがとうございました。ね、全部読ませていただいてるんで。はい。はい。まただから 1% は11月なんで皆さんぜひ映画館で見てください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こっち側を開くのでここに